環境大気中の汚染物質濃度を低下させるためには、排ガス中の汚染物質を少なくする方法と煙突を高くすることなどによって、汚染物質を環境大気中に拡散させて地表の濃度を低くする方法とがあります。この間では、排ガス中の汚染物質を少なくする方法について説明します。最も基本的で大切な点は燃焼管理であり、また排ガスの漏れや空気の侵入を防ぐことによって排ガス量を減少し省エネルギーを図ります。次に汚染物質を除く技術にはいろいろなものがありますが、その適用にあたっては経済性、立地条件などを考慮して適切に選ぶ必要があります。時には燃料のクリーンエネルギーへの転換も検討の対象になります。硫黄の酸化物にはいくつかの種類がありますが、大気汚染物質としては硫黄を含んだ化石燃料の燃焼により発生する二酸化硫黄と三酸化硫黄、そして三酸化硫黄が水と反応して生成する硫酸ミストの3種類があります。では排ガス中の硫黄酸化物を低減する方法、すなわち排煙脱硫方式について見てみましょう。ご覧のように排煙脱硫方式の場合、湿式、半乾式、乾式があり、目的用途によって適切なものを選びます。なお湿式では水処理設備の設置が必要となります。燃焼設備から排出された排ガスは集塵機によって除塵された後、脱硫棟において硫黄酸化物が除去され、きれいになった排ガスとして煙突から排出されます。石灰石スラリー吸収法は、細かく砕いた石灰石を水と混合したいわゆる石灰石スラリーを吸収剤として用いる方法です。この石灰石スラリーを排ガス中に噴霧して硫黄酸化物と石灰を反応させ、石膏として硫黄酸化物を分離回収します。我が国では大規模設備に最も多く採用されています。アルカリ溶液吸収法は、吸収剤に水酸化ナトリウムまたは亜硫酸ナトリウム溶液を用いる方法です。脱硫生成物を回収しない方法と回収する方法とがあります。我が国では小規模設備に最も多く採用されています。しかし近年、水酸化ナトリウムが高価になってきたため、アルカリ溶液吸収法に代わって水酸化マグネシウムスラリー吸収法が採用されるようになってきました。次に半乾式法としてスプレードライヤー法があります。これは小石灰のスラリーを排ガス中にスプレーし、生成される亜硫酸カルシウムを集塵機によって補修する方法です。この方法は脱硫効率は多少低めですが、コスト的に有利で注目されています。活性炭吸着法は、活性炭に二酸化硫黄、酸素および水蒸気を含むガスを接触させると、活性炭表面で二酸化硫黄が三酸化硫黄に酸化され、さらに水と反応して硫酸を生成して吸着する方法です。この方法は活性炭の価格低下傾向に伴って見直されてきました。燃料を燃焼すると、燃料に含まれている窒素や空気中の窒素が酸化されて窒素酸化物となります。この時発生する窒素酸化物は大部分が一酸化窒素ですが、その他に一酸化二窒素、二酸化窒素なども排出されます。大気汚染防止法で排出規制が行われているのは一酸化窒素と二酸化窒素です。また一酸化二窒素は地球温暖化物質として注目されています。
この窒素酸化物の発生を抑制するためには生成要因を理解した上で対策技術を適用する必要があります。窒素酸化物の主な生成要因として4種類が挙げられます。燃料中の窒素分は一部燃焼によって酸化され窒素酸化物に変わります。また燃料を燃焼する場合には空気が必要ですが、空気中に含まれる窒素も燃焼によって窒素酸化物に変わります。これらの反応は酸素濃度が高い時や火炎温度の高いほど、また反応する時間、すなわちガス滞留時間の長いほどよく進みます。窒素酸化物の排出を少なくするためにはこれらの生成要因に応じて適切な対策をとります。すなわち窒素分の少ない燃料を使う燃料改善。窒素酸化物の発生しにくい燃焼方法を採用する燃焼改善。さらに発生した窒素酸化物を除く肺炎脱焼の3つの方法があります。もう一度これら全体の関係を見るとこのようになります。燃焼改善にはいろいろな方法がありますが、大別して運転条件の変更による方法と燃焼装置の改造による方法があります。運転条件の変更による方法の中で最も重要なのは低空気比燃焼です。燃焼時の空気量を増やしていくと窒素酸化物発生量はある空気比まで増加します。低空気比燃焼は過剰な空気をできるだけ少なくし、酸素濃度の低下や火炎温度の低下によって窒素酸化物の生成を抑制します。ただし空気比を下げすぎると不完全燃焼によってすすが発生しやすくなりますので、適正な空気比を選ぶ必要があります。次に燃焼装置の改造による抑制方法には、低ノックスバーナー、二段燃焼、濃淡燃焼、排ガス循環燃焼などの方法があります。低ノックスバーナーは酸素濃度や火炎の温度を下げ、高温域でガスの滞留時間を短縮させるなど、いくつかの方法を組み合わせて作られ、比較的設備費が少なくて済みます。実際的にはいろいろなバーナーが開発され広く実用化されています。これは二段燃焼と排ガス循環を組み合わせた低ノックスバーナーです。空気を1時と2時の2つに分けて供給し燃焼させます。また二次空気と排ガスの流れによって生じる渦の力で排ガスが炎に巻き込まれて循環し、その結果酸素濃度が下がり窒素酸化物の生成が抑制されます。二段燃焼は燃焼用空気を二段に分けて供給する方法です。第一段階では空気とともに供給する空気量を理論空気量の 80% から 90% 程度に制限し、第二段階では不足の空気を補って供給し、全体として完全燃焼させます。二段に分けることによって火炎温度の上昇を防止するとともに、空気と燃料の混合がよりよく行われることにより空気を減少させて窒素酸化物の生成を抑制します。ただし不完全燃焼や不安定燃焼が生じやすい欠点があるため、十分な燃焼管理が必要です。この方法は火力発電所などでよく用いられています。濃淡燃焼は数本のバーナーを燃料過剰の状態で使用し、その周囲に空気過剰または空気だけのバーナーを配置して
二段燃焼の場合と同様の効果を狙います。この方法は燃焼管理が複雑になります。排ガス循環燃焼は燃焼排ガスの一部を燃焼用空気に混入して酸素濃度の低下により燃焼温度を下げ窒素酸化物の減少を図ります。この方法は若干熱効率が低下し配管など装置が複雑になります。肺炎脱症技術には種々のものがありますが、そのうち最も多く採用されているのはアンモニア洗濯接触還元法です。この方法は触媒とアンモニアを用いて窒素酸化物を窒素と水に分解する方法です。通常300度 C から400度 C の排ガスにまずアンモニアを注入し、次いで排ガスを触媒層の中に通します。触媒は摩耗の少ない耐熱性のある材質であることが必要で、通常金属の酸化物が用いられます。大気汚染防止法で定められている有害物質にはカドミウム、鉛、塩素、フッ素、そして窒素酸化物などがあります。有害物質の処理方法には大別して吸収法と吸着法があります。吸収法には汚染ガスを吸収液によって中和し、有害物質を液中に溶け込ませる方法と酸化反応により無害な物質に分解させる方法があります。吸収装置としてはスプレー筒、サイクロンスクラバー、ベンチュリースクラバーなどがあります。スプレー筒では筒内に吸収液を噴霧し、排ガスとゆっくり接触させて有害物質を除去します。構造が簡単で圧力損失が小さいという利点があります。サイクロンスクラバーでは吸収筒に排ガスを渦巻き状に導入し、筒内に噴霧した吸収液と接触させます。構造が比較的簡単で大容量の排ガス処理ができる利点があります。ベンチュリースクラバーでは排ガス流路の一部を絞り、断面積を小さくした部分に少量の水を噴射して排ガスと混合させます。吸収効率は最良で大容量の排ガス処理ができる利点があります。また吸収法の一つとして搬管式法があります。例えば都市ごみ焼却炉において焼石灰スラリーを用いて排ガス中の塩化水素を除去します。この方法では脱硫も同時に行われます。吸着法では活性炭のような多孔質の吸着剤を充填し、吸着剤の表面に物質を濃縮させます。特定のガス成分だけを選択的に吸着できる利点があります。排ガス処理を実施するにあたっては処理効果があるばかりでなく、コストが低く、エネルギー使用量が少なく、さらに維持管理の容易な技術を採用しなければなりません。この意味で公害防止管理に携わる方々は排ガス処理技術について十分な知識を必要とします。したがって大気汚染を防止するために今後ますます公害防止管理者の役割は重要になるでしょう。